こんにちは、近藤里です。本日は好評につき毎度おなじみ着物大質問大会でございます。里読む公式 LINE にお寄せいただきました着物に関する質問をバシバシ今日もお答えしていきたいと思っております。そしてもうこの人がいないと成り立ちませんこのコーナー。はい、月刊あれこれの細野都編集長です。今日もよろしくお願いします。はい、本日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。細野さんはもう着物オタクでも着物だけじゃないですよね。オタクと結構なんかさっき打ち合わせで結構音楽の話をされてましたけど。あ、そうですね、すごい雑食性なんですよね。そう音楽もだからロッド・スチュワートも行けばセカオワも行きますみたいな。あ、もう理想的じゃないですかこの振り幅でも今度は、はい、今日はお着物の話なんですけどね。はい、はい、もう本当に奥が深すぎて都さん、それでは質問いってみましょう。着物のお手入れに関する質問です。ヨッシーさん、着物のクリーニングの頻度はどのくらいですか？私はたまにしか着物を着ませんが、その都度クリーニングに出して保管した方がいいのか迷います。いえ、もうこれむしろ私は今の皆さん手入れしすぎだと思います。もう洋服の感覚で一度身につけたものは皆さんお風呂に入るときにも洗濯機にポイっていう感覚に小さい頃から慣れているので、その感覚でもうね、一度着たものはもう洗わなければいけないとか手入れしなければいけないっていう脳になってるんですけども、そこは着物の時はスイッチしてください。で、別に着物の方が清潔じゃないとかそういうことでは全くなくて、特に今皆さん大体着てるものって証券がやっぱり多いと思いますし、やっぱ素材がまず違うっていうことと、本当にそれこそワンシーズンに今の方ってそこまでお仕事でもない限り毎日着てる方っていないですよね。結構だから私も着るものって割とその畳む前にもうハンガーにしばらくのれんのようにかけっぱなしにはするんですけれども、ブラシでちょっとこうほこりをはたくくらいの感じ でそれでしまっていただけばいいと思うんですけれども、ワンシーズンに数回着ただけですぐに手入れに出さなくてもいいです。特に秋冬ものはと私は思っています。そのシミでもつけたら別です。あ、そうです。だからシミがもしついた場合はそこだけをポイントでシミ抜きとか、はい、洗いに出したらいいと思います。本当におっしゃる通りで、はい、洗いすぎというか気にしすぎっていう感じがするんですが、ちなみに都さんはワンシーズンにどれぐらい着ます？あ、毎日着ます？いや、毎日は着ないです。週に週に全く着ない時もありますし、着る時はもう本当4日5日とか着る時もありますし、割とばらけます。で、お手入れに関してはどんな感じですか？だからもう本当に水槽でですよね。あ、水槽？水槽、ごめんなさい、浴槽ですどんだけの家に住んでるんだって話ですよねもしくはなんか怪しいもの買ってるんですか？都が入ってる水槽があるのかと思いましたもう気持ち悪いですよね、人形みたいになって浴槽で、はい、ご自身の着物を洗えるものは洗えるものを洗って、そうですそうです、うん、だから割と夜中とかそんな感じが、その遅くにすることがで夜中に水槽で洗ってごめんなさい浴槽で洗ってんのでも表にやっぱり干さないっていうか、はい、でそれで普通にお家のこうさんとかそのあたりにかけたりして、ちょっとふみふみしてっていうところがあるので、割と手洗いなのでっていうのはありますかね。でも例えば洗えないような、例えば証券の紋付きとか、うん、でもそれでもあれですよね、本当にシミがついたとかでなければ、まるっと、特にその礼服ってそんなしょっちゅう着ないから、そのたんびにはもう出さないです。本当にシミが、例えばこうエリンキとファンデーションがついたとかっていう部分部分では出します。なのでたまにしか着ないので、その都度クリーニングっていうのであれば、それは出さなくてもいいです。ただしまう前にちょっとそのほこりを払うような形で、あと本当にこうシミとかそういったものがないかだけをチェックして、特になければそれでもうしまっていただいて私はいいと思ってます。ただそのシミがついたり食べ物なんかだとそこからカビになることがあるので、その際はちょっとそこだけ出したらいいと思います。で、あとちょっとさっぱりしたいっていうので、お茶のお稽古なんかで割とこう同じ着物を毎日ではないにしても割とこうワンシーズンよく着るっていうことであれば、それはそれでもう洗える着物だったらもうドライクリーニングに出してもいいですし、ご自分で洗ってもいいですし、で証券の場合だったら数回はそのドライクリーニングでいいかなと思います。でもある程度何年かしたらだんだんちょっとこう裾とか
こう薄汚れた感じが少し出てくると思うんですね。着てるものってドライクリーニングだけでは落ちないものがあるので、その時は洗い針をしたらいいのかなとは思います。で今日のこれも洗い針を、まあ、その時染め替えもしたんですけども、洗い針をしてこれ仕立て直したものです。でその時にお好みで同じハッカケを使ってもいいんですけれども、ちょっと遊びたいなと思ったら全然違う色のハッカケだけを、すごい綺麗な色なんですよ、はい、そうこれはなのでその、まあ、素敵、洗い針して染め替えた時にハッカケもちょっと別注で合わせて、はい、こう遊んだ紬です ね、はい、本当に私もね全然洗ってないです。だから着物は私にすごく合ってるなと思うんですけど、洗いたい人は苦しいかもしれないんですけど、着物は汚さない洗わないっていうのが、鉄則ですので、これ2年も洗ってないのって言われても全然はい、訪問にはそんな2年に1回とか、はい、1年に1回とか洗うものでは手入れするものではないです。もう上手に来ましたねぐらいな感じで、はい、汚れなければずっと洗わなくていいです。だから襦袢があるわけです。洋服って結構肌につく部分が多いので、どうしてもあとまあ活動的に動いてこうね、日中本当に汗もっていうのはありますけれども、だから着物の場合は肌着もねたくさん着るとはいうものの、襦袢の役割っていうのはそういうことなんですよね、結局着物にその汚れを皮脂をつけないために下をきちんと着る、で上はまあ本当に通常こう歩いていてよっぽどでなければ今時なんか泥が跳ねるとかってこうないと、ね、そんな作業はないと思いますので、はい、で帰ってきても本当に体温をとってちょっとこうブラシでまたいっても、全然十分だと思います。です、はいはい、さあ続いて長森さん、収納はどうされてますか。人によってはナンバリングしてリスト化している方もいたりしますが、佐藤さん、宮子さん、どう収納管理されていますか。もう本当にこれに関してはごめんなさいって先に言いました。もう何しろ片付けられない女 でしかも自宅の着物とここのスタジオ撮影で使うものっていうのはこう行き来するので、自分でもちょっと管理があやふやなところがあるので、でもきちんとできる人はできるんですけれども私は脳内の中では、まあ、一応下の方にあんまり着ない着物であるとか、まあ、あるいはずっと高いところが礼服であるとか、で、まあ、お盆の上にはなんか上の方には紋付きとかそういったもので、普段よく出し入れするところにはやっぱり帯、それと普段着 の、まあ、小紋であるとか紡ぎであるとかザクッとこう証券で、あと綿麻とか麻とかっていうところではザクッと分けてますね、うんうん、であとちょっと小物のものっていうのは小物の別な引き出しに入れてるんですけれども、何着くらいって言われると本当に、ね、私自分でもこう何枚なんだろう、想像がつかないほどたくさん持ってるという意味ではないんです、うん、というのは着ないものもたくさん持ってるんです、うん、というのは資料とか撮影で使うであるとかっていうのがあるので、そういったものも入れると、うん、何枚だろう、難しいですよね。確かにこれ全部広げて1枚ずつ数えていったら分かるんですけど、私も分かんないです、うん、そうなんです。でもだから本当に、現役でよくそれこそ使っている、うん、着られるものというよりも現役でよく着るものだったら、うん、今は多分秋冬物はまあ20枚くらいの中を着回してる感じですかね。でじゃあ春夏は、春夏にそこにもうちょっと一重とか綿麻が入ってくる感じですかね。で綿麻とか朝洗えるタイプの本当にこう春先初夏から、夏のシーズンで着るそのあたりでも、木綿とか入れるとやっぱり20枚くらい着回す感じなのかな。おじやで多分 7,8 枚あるんです。おじや好きですね。おじや好きですね。で 7,8 枚あって、ただ木綿でも、聖火に着られない木綿もありますので、はい、はい、あります、あります。あとはまあ綿朝が多分5枚くらい 5,6 枚くらいですかね。なんか夏はそのあたりが中心になる感じです。私の収納法に関しては私もそんなに得意な方ではないので、収納法はあんまりないですかね。だから多頭紙には私入れてるんですよ。多頭紙に入れてここに何が入ってるよ、小窓で何が入ってるかっていうのが分かるものは何もですし、小窓でも分かんないものあるじゃないですか。黒地なものだと黒のなんだっけってなっちゃうので、まあ、ちょっと書いて、で私意外とタンスね、まあ、母の家にも置いたりしてるんですけど一竿しかないんです。なので入れ替えするんですよ。
シーズンで、はいはい、なので冬はここに入ってた着物が夏はないとか、だから結構いろんなオール着物を年がら年中あっち入れたりこっち入れたり、なんか無駄な動きをしてるんですけれども、そうすると着てない子たちにも目が行くというか、でこの子を着てあげようとか、最近この子着てないなとかっていうのをぐるぐる回しながら、しています。ただ目が届かないようになるといけないので、結構写真を別冊で持っていて自分の、でそれをバーッと見て今日何着ようかなって、だいたい当たりをつけてから、あそこにあったよなって言って引き出すっていう方法を取ってるので、写真を撮ってどっかにこう置いとくっていうのは、コーディネートもいいですけど、はい、なるほど。そうするとなんかいいかなと、物草でも綺麗にナンバリングして整理整頓するって言ってもなんかごちゃごちゃになっちゃうんですよ。知らないうちにそこに入ってなかったりするので、そうですね。私は私も一時よくある、はい、写真を撮ってペタってしたこともあったんですけど、はいはいはい、結局撮影とかで行き来したりすると、はい、持っていくときにその多頭紙の中に1枚だけじゃなくて他のものもこう入れちゃったりとかすると、それに忘れてしまっていて、ずっとないないって言って探すことになって、で開いてでも上しか見ないので、そうなんです。なので今私は多頭紙は、ほぼ使ってないんです。おそうなんですね。多頭紙使う派と使わない派がいるんですよ、はい、そうなんですよ。であまり着ないものとか礼服は多頭紙入れるんですけども、普段のものはもう本当に、でこうしてこう見られるようにしてます。そうなんですよね、はい、もうそうなんですよ。私も今すごい、ね、悩み時、多頭紙を、ね、やめるかやめないかって。でもね、多頭紙に入れとくとねちょっと安心なんですよね。はい、みんな悩んでます。それでいくと、はい、前に高橋着物工房さんの話が出たんですけども、はい、そこのおかみは多頭紙の脇を切っちゃってますね。あ、そうすると結構開かなければ見られないじゃないですか。そう、でも一応入れてはいるんですけども、その脇を切ってしまって、でそれでもすぐ見られる、出し入れができるっていうので、そういう使い方をしてました。はい、それもいいなとは思いました。大窓を作るってことですね、はい、だからもうこうこちらの方を切っちゃうってことです、はい、でも一応ちゃんとその中に入ってタンスの中に入れてるから、まあ、それで十分でしょうっていうことですよね。そうですよね、まあ、密封する必要はないんですから、はいはいはい、お役に立てましたら、さあ続いてございます。ゆきさんかな。アイロンのかけ方コツはありますか。テカったり生地が傷むのが怖いんです。おすすめのかけ方があったら教わりたいです。これはまず、あと正剣のことでしょうかね。普段の その正剣で、例えば折りじわとか、まあ、そういったものを、ま、から順番にいくと、スチームの方がよくシワは取れます。でもちょっとスチームを使うのは怖いっていう方いらっしゃると思うんですけれども、はいはいはい、思うんですけれども、割と低い温度だと直接当てないと取れにくいんですよね、でもテカったりするっていうところがあるので、まあ、私はですけど もうスチームを使うんですけれども、その際に手ぬぐいを当てて、そこのところに当てて、でスチームを出したら一番怖いのはそのアイロンの癖で一回プシュッとかなっちゃったりすると、これが怖いので、私はそばにタオルを置いといて、スチームが出始めたら一回プシュッと押して、そのスチームの状態を見て、でその上で流れでこちらの方でスチームで手ぬぐいなりなんなりをかけて、上からアイロンをかけます。でそれでまあ熱を取るっていうような形を、まあ私の場合はします。まあでも大体撮影の現場ではもうスチームを使います。一番伸びますからね。そうなんです。でこれはねちょっとあんまり参考にならないかもしれないんですけども、プロの方たちは、まあ私も使うんですけども、アイロンカバーっていうのがありまして、もうアイロン自体にするカバーがあるんですね。その手ぬぐいとかわざわざ置くのではなくて、当て布がもうアイロンにくっついた感じっていう状態のものでセットできるものがあるんです。大体皆さん使ってるのってね、私が持ってるものもイタリア製なんですけども、なんでそこのものかちょっとよくわかんないんですけど、それを大体プロのスタイリストさんとか着付け師さんは、その撮影の現場に入る方たちを使っていて、でそれで一回プシューっと私はタオルでその蒸気をこう出して、その状態でこっちの方で当てていきますね。でそれはもう当て布しないでそれでしていきます。アイロンカバー、そうです。でもまあ一般の方はやっぱりその手ぬぐいを当てるのがいいかなとは思います、はい、私もなるべくしないですね。そうですね、長襦袢とか、はい、自宅で洗って長襦袢、正剣でも、はい、まあまあ当てたりはしますけど、はい、正剣の例えば垂れ物なんかにはなかなかあんまり使う、そうですね、はい、いいですね。もちろん木綿なんかでもガシガシあれをしちゃっていいんですけど、はい、
ちょっと恐る恐る言ってみてください。そうですね、だからそのだからそのスチームもギュッとではなくて、うん、私はこう本当にちょっとの気持ちエアーな浮かすくらいのつくんですけども、うん、下までこう行かない、うん、下ろしてしまわないくらいの上1枚のところをこう触れるような感じでこうかけていきます。わかります。だから本当ちょっとずつですね、スーッと当ててみていいかな、スーッと当ててみていいのかなっていう、はい、こうあと注意しなければいけないのは、当たりといって例えばその縫い目のところの上をこう普通にこうギュッとするとその縫い目の当たりが線がついてしまうんですよ。はいはいはい、それは気をつけてください。だからさっき言ったちょっと浮かすようなつもりでこう布一枚のところをこうかけていくっていうのはそういうことです。はい、なんかあれなんかどうですか、最近あの吊るしてかけるようなこうスタイリストさん、あの何ですかね、あ、はい、まあ、あれも結局基本スチームですよね。そうですよね、はい、スチームですからね、はい、どうなのかな、でもあまり、まあ、木綿とかそういったものだったらいいと思うんですけれどね、かけすぎないっていうのはすごい大事かもしれないですね。そうですね。で、あとまあ洗えるものでしたら、例えば木綿とかだったら全然もう半乾きの状態でだったら当てないでも直接かけてって大丈夫です。それはそこで蒸気を飛ばしていくって。そうです。で、あの濡れてる状態だったらテカりません。乾いてるものにかけるとテカります。おお、なるほど。はい。そこを気をつけていただければなと思います。はい。続いて MA さん。帯は自宅で洗えますか？基本洗えません。よかった、洗えるって言われたらどうしようかと思って洗えないですよね。洗えないです。あのですね、これはなぜかというと、まあ、理由はいろいろあるんですけれども、まずその素材がまあ金だったらもちろんなんですけれども、あと帯はその帯芯っていうものが中に入っているので、その帯芯と実を言うと、あの何でもやってみチャレンジコーナーが持ってる、洗ってみた、そう、洗ってみたコーナーチャレンジコーナー持ってるので、はい、以前にやっぱりそのすごい古いアンティーク あの帯を求めたことがあって、ちょっとやっぱりその埃っぽい感じがあって、うん、もうダメ元なんでっていうことで合わせの帯なんですけども洗ったことがあります、うん、もうあのめちゃくちゃ色が出ました。怖ー、めちゃくちゃその表の生地と裏の生地のところのが、紫の綺麗な無地の裏地を当ててあったんですけども、はいはい、それをこう浴槽にこう浸してこうしたらもうすごいもう青く真っ青になってめちゃくちゃ色が出て、何が出たんだろう、まあ、だからその染料ですね。でそれをまあ何回か繰り返し、でそれを日陰とか内側のところでこうぐるぐるこう垂らしながらこういった状態で結構何日も乾くまで乾かり、あ、暑いですし梨も入ってますしね。そう、そうなんですよ。でやっぱりよれたりもします、あ、中で帯芯が動くんですよね。まあ、古いですから中の状態も分かんない、はい、帯の仕立てって、まあ、ちょっとこれも専門的な話になるんですけど、帯芯入れるとそこに本来その真綿を少し薄く引いて、あの生地と芯がちゃんと密着するようにするんですね。でかつそこに星といってこう部分的にちっちゃくこう止めていくんですけれども、もうそれも取れていて真綿自体 もう動いてることがあるともう本当にこう全部がよれる状態になるんです。なのでそういったことも含めて帯の中は非常に異空間ですので予測がつかない異空間ですので、はい、帯は洗わないでもうきちんとあの専門のところにお手入れに出すなり、で証券だったら帯も、仕立て直しはできます。で私もそのすごい、中の芯がよれてきたことがあったので、その帯も一度仕立て直しに出しています。はい、そうですね、特にあの古いものに関しては一回ちょっと中を覗いてもらうっていうのはいいかもしれません。私も古い帯を仕立て直し出した時に中すごいの入ってましたよって言われたんで、そうですよね、異空間ですね、はい、はい、あなたの知らない世界で、あの普段の帯は洗わない方がいいです、はいはい、さあ続きましてヒロさん、佐藤さんは着物にいわゆる撥水加工などのガードはしていますか？長い目で見ると何か楽かなと思い古い着物にも仕立て直したタイミングなどにかけています。お、様々なガード加工があるようなので違いなどあれば教えていただけると嬉しいです。これに関してはですね、ちょっと私はあまりこのあたりはやっぱり漆喰屋さんの方が専門になると思うんですけれども、うん、ただガード加工っていうのは何でもかければいいわけではないっていうものです。例えばちょっとその汚れのリスクが多いところで着るとか、まあ、そういった本当に白っぽいものであるとかシミを、ね、つけたくないっていうところであればそのガード加工もいいと思います。で、その長い目で見ると何かと楽かなとは言うんですけれども、
やっぱりそのガード加工っていうのもだんだんその効果って薄れてくるんですね、はい、うん、でよくそのかけ直しができるっていうんですけれども、そのかけ直しって前のものがきれいに取れて新しくかけられるわけではないんですよ。もう一回かけたらそれはもうずっとその樹脂っていうのが残っていて、その上にまた重ねてかけるような形になるんですね。なので古い着物にも仕立て直したタイミングでかけています。まあ、これはまあ仕立て直しては多分洗い張りもしてということだと思うんですけれども、でそれで白っぽいであるとか割とフォーマルっぽいであるとか着るシーンがすごくこういったところだからっていうところでかけること自体はダメなわけではないんですけれども、うん、全部にかける必要は絶対全くないです、うんうん、でそのちょっとこれねもう後で切るな切ってもいいです、はい、ディス、はい、ディス、はい、いいですよいいですよいろいろと、はい、あのガード加工をおすすめするところもあるんですよ、うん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 、普通の呉服屋さんはちゃんと考えてこれはした方がいいとか、まあ、これはそんなする必要ないんじゃないとかっていうのをジャッジしてくれると思うんですけれども、あのおじやちじみ麻じゃないですか、うんうんうん、やっぱ洗って着る、うんうんうん、でそのおじやちじみにガード加工を勧めるようなところもあるんですよ、うんうんうん、でも麻にガード加工をすることによって結局めちゃくちゃ熱くなるんですよ。へー、朝なのに、朝なのに本末転倒ですね。そうなんですよ、はい、本当か朝の涼やかさとか、うん、別にそれ汚れたらもう洗って着られる着物なのに、うん、そこでガード加工をおすすめしてしまうような、うん、まあとあるね、そういった会社さんなんかはちょっとどうかなっていうところなので、もう何でもかんでもガード加工したらいいですよって進めちゃうところはちょっとあの立ち止まって一回本当にそうなんだろうかってご自分でもこう考えてから決めた方がいいとは思います。うん、着物のやっぱり本当おっしゃるようにあの素材とか材質とか、うん、着物を購入した時にこれはあの家で洗えるのかとか手入れはどうなのかとか、はい、じゃ あ、まあガード加工した方がいいのかっていうことはやっぱり話を聞いてみるっていうのはすごくあの大事かなというふうに思います、はい、で私あのガード加工を施したものもあって、はい、ただガード加工を施してもどんな汚れにも OK かってそう違うんですよね違うんですよ、はいはい、で特にあの油に関してはこれ弱いですので、うんうん、あの油のものが何か飛んだとか染みたとか、皮脂も含めては何かちゃんとお手入れした方がいいかなと思ってまして、うん、あの水ですよね多分、うん、そうですね、はい、あのいわゆる撥水の水に関しては、うん、あの結構弾いたりするなという効果を、うん、あの実感したりすることもあるんですけども、あんまりこう信用しすぎないというか、はい、そこで安心しすぎちゃうとあれガード加工したのになんか染みがっていうことになってしまうので、はい、本当おっしゃるように何にでもっていうことでもないかなというふうに思っています、はい、なんでこうかけると楽かなっていうことではないと思います、うん、なんかね、はい、であとさまざまなガード加工っていうのは多分これそこの商標お店っていうかブランドさんの違いかなとは思います。そうですね、はい、基本は多分一緒だと思います。あ、かけてるいわゆる薬剤みたいなものは同じで、はいはい、多少若干そこの違いはあるかもしれませんが、はい、基本は同じ樹脂だと思います。はい、はい、続いてユキテッドさん、濃紺の大島って白足袋や淡色の帯帯揚げに染料の黒ずみが汚れとしてつきやすくありませんか。白足袋なら洗えばそれなりに汚れが落ちるものの帯揚げや帯はそうもいかずこれも着込んでいくしか仕方ないものでしょうか。2,30 年前にお母様が作って、くれていた着物らしいんですが、大島は色が移りますか。映ります。これはですね、はい、本当にある意味それが大島なんですよ。本物、そう、そういうことなんです、うん、今その化学染料のものでしたら、落ちないとは思います。その大島も本当のその泥染めと、例えば色大島なんかは化学染料今使ってますので、なんかそういったものは落ちないと思うんです、うん、なので最初にこうついたっていうものは多分ずっとつきますでこれはですね、あのいい悪いではなくってそういう染め方なので呉服屋さんはちゃんとそれを求められた方に注意すると思います。特に最初はその白い帯は合わせないでくださいねっていうことを言うと思います。特にこの一番危険なのが背中の帯枕を当てたここですね、ここのところに密着してしかもこう動いてちょっとこう擦れるみたいなところで、例えば本当に白の塩瀬なんかをした時にそこをこう色がつくっていうのはもう十分それはありえます。で使い込んでいって完全に落ちなくなるかっていうと、
一概にそうも言えないんですよね。なんかこれ一番分かりやすいのは障害の藍染め、ね、だからデニムだったらインディゴブルー、うん、あれなんかもやっぱり本当のものってやっぱり最初に比べたら少し薄くはなるものの、ちょっとやっぱりうっすら青みって洗うと出てくるものですよね、うんうん、インディゴブルーって、まあ、ジーンズと同じ、うん、だから一緒です、はい、だからあの少し落ち方は薄くなるにしてもやっぱりそれは本当に天然のものなので、うん、落ちてきます。だからそれが悪いとかっていうことでは全くないです。むしろ本物だと思ってください。なのでちょっとこう帯とかそのあたりのものをまあ気をつけていただく、色を対処法としては真っ白の塩瀬とかっていうのは、そうですね、ちょっとね、はい、やめていただいて、まあ、ちょっと触ってすぐとかっていう話ではないですけどね、はい、ないですけども、やっぱりここってこうどうしてもその背中に密着して、はい、であともう一つは一番汗をかきやすいところなので結構こう蒸れっていうものも出てくるので、だからよりその色がつきやすいのはこの帯の帯枕を当てたこの子ですね、ということです。まあ、帯周りっていうかね、その、はい、このやっぱり蒸されるっていうか、そうです、そうですよねなのでそこのところはもう気をつけていただくっていうのはそのつかないように気をつけるっていうよりももう合わせるもののこう色であるとか、まあ、そういうものだと思って気をつけていただければなと思います。そうですね、はい、だから足袋なんかもあのやっぱ白足袋汚れるっていうんであれば洗うか、まあ、色足袋を履くとかですね、はい、私ねつかない大島持っていて、それはだから多分もしかしたら化学繊維かもしれないんですけれども、はいはい、これつくなと思ったらあの、まあ、しょうがないね、それに対処するような足袋、はい、帯帯揚げを選んでいただければな。そうですね、であとまあ色止めとかそのあたりのこう加工技術も今は進んでいるので、はいはい、昔ほど本当にあの真っ青につくことはそうね、とか真っ黒とかっていうのは、はい、そんなに多くないと思いますけど、昔は本当に結構ありましたね、うん、作ったばかりのものっていうのは。そうですよね、はい、私も最近これも比較的最近のものなんですけれども、うん、まあ、色止めをして、うん、あの加工をしているので、あなんか今日は多いなってことはあんまり感じたことはないですね。障害ではあるんですけども、はい、なので、まあ、2、30年くらい前のものなのでまだちょっとこう落ちやすい時期のものだったりするかもしれないですね。これからも皆さんの質問にどんどん答えてまいりたいと思いますので、 LINE や動画のコメント欄に、ぜひご質問をお寄せください。以上、着物大質問大会でした。細野都さん、ありがとうございました、はい、こちらこそありがとうございました。チャンネル登録・高評価よろしくお願いいたします。